ピードコンテスト予選を行います。スピードコンテスト予選を行います。エントリーされているゲストの皆さん、会場の方にお集まりください。この後12時30分からスピードコンテスト予選を行います。主催者事務所までおいでください。あれについてサンダルすごいね。ここはサファリ。なんで自動で売り買い